サディカポン、タイの田舎町ペッチャムに住む川島です。このところですね、ライブがちょっと多かったもんですから、今日はこんな感じでですね、動画を一本撮っていきたいと思います。今日はですね、子供がですね、実は4月からですね、幼稚園に行くということで、先日ですね、幼稚園のちょっと見学の方へですね行ってきました。それでですね、まあその様子とですね、それからこのタイでですね、僕が子どものですね、教育に対するですね、考え方を少しですね、話していきたいと思っております。まずはですね、子どもの幼稚園の見学の様子から見ていただければと思います。それではどうぞ。今日はですね、娘の幼稚園をね、見に来ております。ペッチャム市内の幼稚園ですね。今日はですね、一緒に友達もね、ちょうど幼稚園の時期なので、見に来ております。これからですね、なんか教室の方をね、見に行くみたいですね。町にはですね、有名な、そこそこですね、授業料も高い、学校からですね、中級、ここはね、中級レベルみたいですね。はい。いろんなね、学校があります。結構敷地もそこそこ広いですね。こちらですね、幼稚園から小学校までの、学校のようですね。はい、今ですね、制服の大きさのチェック。こう見るとだいぶ大きくなりましたね。これから幼稚園ですけども、しばらくは朝お泣きでしょう。今ですね、申し込み書を記入してますね。4月の19日から、幼稚園スタートのようですけども、娘は頑固として反対しているんですね。まあ最初はね、みんな幼稚園大泣きで始まりますからね。友達のね、2歳の男の子が元気いっぱいです。こちらのね、学校で配りないようですので、ここはですね、ここは自宅から、そうですね、車で20分ぐらいはかかるかな。はい。家の近くにもね、小学校あるんですけども、やはりね、正直言うと、田舎のね、本当の中に入った田舎の小学校は、例えばですね、ビデオを流すだけの教育だったりとか、非常にやっぱり多分厳しい部分があるので、一応街中のですね、そこそこのところに、来ております。まあ当然ね、かなりお金をかければもっといい、学校も市内にあるんですけども、まあ僕のね、今のちょっと、所得関係から考えると、まあこの辺りが妥当かなと、いうことで、
お友達のね、お父さんのカランの、お子さんも、こちらに一緒にね通うことになりました。はい。で僕はですね、毎日ここに娘を送ってきて、どっかね、カフェかなんかで、昼間仕事をして、また多分3時頃じゃないですかね、迎えに来てですね、自宅に帰るという、生活がですね、来月から始まりそうですね。来月の、4月19日から、スタートということになりました。はい、現場からは以上です。今日はですね、学校用の、写真をですね、緊張感がI'm ですね、こんな感じで、動画をですね見ていただきましたけども、どんな感じでしょうかね。日本の、幼稚園と比べてどんな感じでしょうかね。こちらのですね幼稚園はですね、幼稚園と小学校が、一緒になっている学校になります。実はですね、自宅のすぐそばですね、もうここから、歩いて5、6分のところにですね、実は小学校、まあ、幼稚園小学校っていうのがあるんですけども、そこはですねほとんどねお金はかからないですね。はい、まあ、田舎の、こういう奥に入った田舎の子どもたちを預かるような学校ではあるんですけども、ほとんどねお金がかからないです。ところがですね、やっぱ学校の授業の内容を聞くとですね、ビデオを流して、それで勉強するような形で、まあ、かなりですね、自主性に富んだ、学校となっておりますけども、まあ先生はほぼほぼですね、ビデオを流して、教えてるというような感じで、なかなかやはりですね教育的にもちょいとね、やはりさすがに田舎に住んでるとはいえ難しいかなという感じがしたのでですね、うちは、こんな感じで今ビデオを見ていただいた感じの、これはね、ペッチャブン市内の幼稚園学校になります。ちょっとですねこちらの、学校のですね費用を、メモをね見ながらちょっとお話しします。タイの場合はですね、ワンターム、半年のワンタームで、授業料とかが発生します。で、先ほど見ていただいた、学校ですけども、こちらでですねワンターム半年で、5390バーツということになっております。それでですね、あとは、制服代、
制服代はまあこれは1回国給ですけども、2090バーツという感じになってて、それからですね、まあ実際には5月の7日から、スタートするんですね、新しい新学期がですね。でその前に、まあ、お試しということで4月の19日から、5月の7日までかな、はい、この期間ですね、お試し期間ということで、この期間は500バーツということになってます。でこの期間はですね、給食とかはなくて、お母さんがお弁当を作って持たせるというような感じになってます。でこの先ほど言ったワンタイム5390バーツですけども、こちらの費用には当然授業料とそれから、昼食代ですね、はい、給食が入っております。送迎等はですね別途になりますけども、我が家は、僕がですね、毎日、送っていくということになっております。というのはですね、タイでまあ、ニュースが結構流れますけども、園児がですね送迎バスに、一人残っちゃってですね、それをその運転手が確認をせず忘れてしまって熱中症で亡くなるっていうパターンがね結構ねニュースで流れるんですね。でもうこれほど流れるんだとちょっともう心配だということで、まあ幼稚園の期間ですね、まあ小学校低学年ぐらいまでかなは、僕がね、学校に送っていこうかなと思っております。でまあ、僕の場合は、まあ、どこでも仕事ができる、ものをやってるので、仕事はですね、ですから、娘を学校に送ってですね、でその後に、まあ、ロータスとかそれからカフェですねで仕事を、してですね、それでまた3時頃に、娘を迎えに行って帰ってくるというような感じにしようかなと思っております。はい、先ほどですね、僕がお話したこの授業料ですけども、5390バーツ、半年間ですね、おそらくまあ日本の皆さんからしたらまあ安いなということだと思いますけども、ペッチャブンのですね、市内はその一番上のこうクラスですね、高いクラスと、それからまあ中級と、それからもうタダっていう感じの感じで分かれてる感じですね。で逆にですね、もう上級っていうと、もうワンターム、このペッチャ分でも、5万バーツですね。ですから約17万円ぐらいですか、半年間でね。で年間で10万バーツぐらいというところが、2、3校ありますかね。はい、でまあ我が家はですね、まあ、僕がまだまだこうね、この田舎で所得が上がってないので、一応こうちゃんと行かせてあげられる金額内でですね、あんまり無理しないところでまずは、幼稚園に行ってもらおうかなと思っております。でね、タイは皆さんもご存知のように、学歴社会ではあるんですね。はい、ですからまあ、学歴がないとやっぱり 職業ですね選べないということもあるんですね。うん、ですからまあ僕もまあもう少しですね頑張って仕事をして、少しでもですね、いいような学校に入れさせたいなとは思っておりますけども、今現状ですね、今現状では今この辺りが一番、精一杯かなという感じで、まずはこの幼稚園に行ってもらおうかなと思っております。でまあこの幼稚園はですね、ハーフの子も多いんですね。ファラントのハーフの子が非常に多くて、日本人はね今回初めてらしいんですけども、白人とのハーフのお子さんは結構多くてですね、そういうお子さんも結構来てるという形になっております。はい、でまあ僕自身のですね、このタイでの子どもの教育についてを少しねお話ししたいと思いますけども、まあタイという国はね、先ほどお話したようにこう学歴社会なので、まあ、少しでもいい学校に入れた方がいいというのもあるとは思いますけども、まあ現在ですね、僕の所得が、まだ不安定ということで、この辺りの学校で落ち着きました。白人のですね旦那さんを持つ、お子さんのお母さんとかですね、友達が多いもんですから、嫁さんがですね、ですからいろいろこう情報収集をして、まあ、その中でも、結構ねちゃんと教育をある程度してくれるという学校を、今回は選びました。ですから少しね時間はかけましたね。はい、まあ、実際は去年ぐらいから本当は幼稚園行かせる予定だったんですけども、このやっぱりコロナ禍でですね、
学校が開いたり閉まったり開いたり閉まったりしてたので、まあじゃあもう来年でいいでしょうということで、今年になりました。でまあ今年はですね、もう4月の19日から、実際に、子どもにはまず、お試しで行っていただいて、それでですね、5月から、本格的に、幼稚園に通うように、なります。でまあ僕のですね、このタイでの教育の考え方ですけども、まあ実はですね、僕はあの日本にも子供がもう3人いて、まあ全員成人してますけども、子育てですね、こう2クール目なんですねただまあ日本でですね、子育てと言って言ってもですね、あの前の子、日本の奥さんにですね任せっきりで、ほぼですね、教育にもあんまりタッチしてこなかったんですね。でもまあうちの子供たちにはですね、まあ、僕自身からどういう話をずっとしてたかというと、まあ、とにかく、勉強がもし嫌いであれば、やっぱり人間的に魅力のあるですね、人間でないとこうやっぱり、引き上げてもらえないと。まあ、当然その専門性の技術を、磨いていってですね、それでなおかつやっぱり人柄が良くないとですね、引っ張り上げてもらえないので、まあ僕自身はですね、やはりあの高卒なんですね高卒でですね、それでまあところがまあ僕の場合はダイビングのインストラクターやったり、それからブランドのリサイクルショップやったり、2級建築士を取って、建築の仕事をしたりですね、まあさまざまなことで今はね、こういう動画の仕事なんかをちょっとやってるわけですから、ただまあ僕自身はその、それぞれの技術のところで、まあある程度のですねところまでは自分の実力を引っ張り上げて、自分自身でですね引っ張り上げて、まあそれでですね、その能力をある程度認めていただいて仕事をいただくというような形でやってきました。まあこれはね、日本だから通用するっていうこともあるかもしれませんけども、ただね、僕自身はタイムを少しずつまあ変わっていかないとダメなんじゃないかなと思ってます。なぜかというと、やっぱりね、大学を卒業したからといってですね、就職があるかっていうと、今ねそういう状況でもだんだんなくなってきてて、まあ国の方もですね、専門性な、学校で、学んでですね、就職した方がいいという話もですね、する時もね実際にあります、ニュースでですね。でまあ僕自身はですね、今後、今ね映像の仕事、編集の仕事、それから映像制作の仕事を勉強しながらやっておりますけども、まあこれをある程度やっぱり高めていってですね、僕自身はこの田舎のこのエリアでですね、子どもたちにある程度、そうね、中学校ぐらいになったらですね、子どもたちにその動画編集のやり方であるとか、それから動画の撮影の仕方であるとか、そういうことをですね覚えてもらって、将来ですね、そういう専門性のある仕事に就けるような、子どもたちをこういう田舎からでもですね出していければなと思っております。でまあ、あの以前ね、うちのお姉ちゃんがセブンイレブンの脇で3000バーツでね、こう店舗借りたと思いますけども、こうある程度日本人がまあ稼げればですね、その3000バーツっていうのはその利益の方の中でですね、まあ、消し込めちゃうんですよね。ですから僕なんかはそういうところで今イメージで考えてるのは、平日はですね、まあ事務所兼、それから夜には学校終わった子どもたちにこう動画の編集のやり方であるとか、動画の撮影の仕方であるとか、そういうのを、ボランティアで教えてですね、それで例えば土日なんかはその高校生ぐらいになった子どもたちにですね、無料で開放して、そこでこうカフェをやらせるみたいな、でカフェをやってもらって、そういうそのなんていうんですかね、サービス業の勉強をしてもらうような、そういう施設みたいなのが作れればいいなと思っております。ですから僕のこのタイでのこの田舎での、ね、役目は、まあ、少しでも専門性のあることを子どもたちにボランティアでですね教えていきながら、で僕が仕事を取って、その子どもたちに、仕事を振っていくと、マネジメントが、そういうマネジメントが将来的にですねできればなと思っております。まあ僕の考え方はですね、子どもたちに、まあ、僕の子どももそうなんですけども、やはりですね、当然、中高それから大学とね、
行ってもらうのは当然いいんですけども、その他にやはりこう専門性のあることでですね、食べていけるような何かをですね伝えていければなと思っております。で、日本の子どもたちはですね、実はもうみんな専門性高いところで今勝負してて、まあみんなそれぞれ頑張ってね、やっておりますんで、でまあそれにはですね、やはり何かしらこう魅力がないとね、なかなか難しいとは思いますけども、まあうちの子供、まあこれちょっと親バカになっちゃいますけど、まあ僕が見ててもですね、やはりあの年上の方に好かれて引っ張り上げてもらっているのでね、実際にまあ少しでも、まあ僕が言ってたことは、まあほとんどね、子供たちの教育にはね、携わって、子育てっていう意味ではね、携わってきませんでしたけども、まあそういった子供たちのですね、まあ、仕事につながっていくようなことをね、少しでも伝えられたのかなと今は思ってます。ですからね、うちの今のこのタイの今4歳かな、もうね4歳になりましたけども、この娘にもそういうことは言い続けてですね、人間性においてもですね、それからその専門性においても引っ張り上げてもらえるようなね、そういう人物になってもらいたいなと思って、まあそういうことをですね、子供に伝えていければなと思っております。はい。で、これはですね、その高学歴をうんぬんかんぬんで否定してるわけでも全くなくて、僕自身はもう逆にね、教育はある程度ちゃんとしていかないと、当然ダメだと思っているので、まあ僕自身もそのあたりですね、自分の所得を見極めながら、少しでもね、子供がステップアップできるようなことをやっていきたいなとは思っております。はい。今日はね、こんな感じでタイでのですね、子どもの子育てとか教育についてね、少しお話をしてきましたけども、いかがでしたでしょうか。またですね、子どもが幼稚園に行った様子なんかもですね、皆さんと共有できればなと思っております。いつもですね、動画を見てくださってですね、コメントをいただいている皆さん、本当にありがとうございます。今後もですね、動画をですね作って、少しでもですね、皆さんとこのタイの田舎のですね情報を共有していければなと思っておりますので、よろしくお願いいたします。それではですね、次回の動画でまたお会いしましょう。それではまた。今ですね、娘の幼稚園をですね決めてきてから、今帰りですけども、お姉ちゃんのカフェで新しくですね、弟がディーゼルのですね、ガソリンスタンドを一つ作ったようですね。設置から含めて5万バーツですね。5万バーツで設置ができる、ガソリンスタンドですね。まあこちらがね、ディーゼルの、スタンドとなっています。こちらが以前お姉ちゃんが作ったカウハーですね。ガソリンの方のガソリンスタンドで、こちらがディーゼルのスタンドです。はい。まあ弟もですね、ついこの間日系企業のですね、ゴルフカートの修理工場をちょっとクビになっちゃったんですけども、まあ会社都合ということで、なんかボーナスがねそこそこ入ったんで、まあそのボーナスを使ってこれを作ったようですね。まあこれはいい考えかもしれないですね。知らない間に酒飲みながらですね亡くなってしまうよりも、こういうような形でですね、収益が少しでも上がるものを残す考えができるというのは、いいことじゃないかなと思います。最近はですね、こんな感じで、お姉ちゃんのですねカフェの方で、食事をですねすることが多いですね。あらいまえ、私はマンバのトイレ、私はメイブスワリ、うん。